1月の18日水曜日、グラナダ2日目です。今日は予約してたアルハンブラ宮殿に行く日です。ちょっとコーヒーでも飲もうかなと。町の中心街から坂を登っていくんですけど、約25分ぐらいかな、歩いて。あ、でも町並みはすごい綺麗ですね。敷地内に入ってきました。ここから上りがきつくなってますね。エントランスチケットがあるところが逆サイドになるので、そこまで歩いてチケットを発見して入るのかな。そのチケットを買って時間を予約しているナスル宮殿ってところには時間厳守じゃないと入れないから、でもう30分ないんで、ちょっと時間ギリギリでやばい感じがするので、ちょっと急ぎます。ちょっと走ってます。ちょっとだけ焦り始めた。入れなかったら最悪だからね。そのチケット買うのに15ユーロもしたから。はい、全くゆっくり見てないまま小走りで向かってます。標識だと15分で着くって書いてるけど、歩いてそれだとちょっと間に合わない、やばいで。全然今急いでてゆっくり見えないんだけど、多分もうすぐナスル宮殿に着くと思います。多分ここが入り口です。なんとか間に合ったっぽいな。よかった。すげえ。ほらほら、はい、11:30 Palas Nazaríes、Palas Nazaríes 11:30。入れてもらえなかったな。ここじゃないのか。見てたところはアルカバサで違うところでしたね。ここでした、入り口。みんな並んでるわ。さっき入ろうとしてたところはそこなんだけど、本当はこっちでしたね。入ってきました。めちゃめちゃ観光客います。非常に広いです。アルハンブラ宮殿を出て、降りてきました。アルハンブラ宮殿は僕は全然ほとんど勉強してこなかったんだけど、やっぱり歴史を勉強した方が、まあ、当たり前なんだけど楽しめるかと思います。まあ、そうじゃなくてもあの装飾とかデザインとか、あのやっぱその規模の大きさとかだけでも十分楽しめるんですが、やっぱりこういうね、史跡を見る場合はそういう勉強はあらかじめしていた方が楽しめるかと思います。朝来るときはお土産屋さん結構まだ閉まってたけど、今は結構開いてますね。僕もちょっとだけ予習をしてきたんだけど、まああんまり役に立たないことはないけど、みんな観光客の人たちは結構このイヤホンガイドをしていて、僕はしなかったんだけど、これをした方がいいと思います。みんなそれを耳で聞きながら回ってみるって感じでしたね。なんか俺のお兄ちゃんも行ったことがあるらしくて、なんかね、共通の話題ができたわ。
寒すぎたのでマフラーを買いました。インド産。今9時です。これからタクシーを拾ってグラナダの空港まで行きます。さあ、グラナダすごいいいところだった。また来たいですね、ゆっくり。もっとゆっくりできてよかった。なんかこのバルセロナの空港の B ターミナル B っていうのかな、 B ゾーン、一本道でザーッと、一本道は長いんだけど、なんかすごい明るくて開けてて、いい搭乗口だな。バルセロナの街に到着しました。それで一個重要なことがあって、さっきバスの中で気づいたんだけど、予約したホテルが間違って明日からの予約にしてたみたいで、今日の分の宿がない状態。今とりあえず予約したホテルに行ってみたいと思います。歩いてたらあった。普通に街中にあるんだね、いきなり。間違えた予約なんですけども、なんとか普通にありました。部屋2ベッドルームの、まあドミトリーだね、普通の。まあとりあえず良かったです。今何時だ、もう1時15分。寝よう。じゃあおやすみなさい。Hacia afuera. Ah, sí. Adiós. Thank you. ちょっと寒いからチョコレート。ぬるい。